中年オタッキーです、今日もねちょっと行く先で10キロの渋滞が発生してます。最近なんかあの渋滞が発生するタイミングで動画を作ることが多くなってますね諦めてね止まってるっていうのがあるんですけどね。まあ今日はどう、そんなことはどうでもいいんですけど、今日はね、このカメラとレンズで写真撮ってきました。これカメラはねコンタックスの RTF でね、あの以前フリーマンさんから提供していただいたねカメラ、非常に調子がいいカメラなんですけど、レンズがねヤシカコンタックスのレンズで、あのヤシコンマウントね、いわゆるで純正のレンズはねあのプラナーとかなっていくんですけど、まあすごく高くて入手できないし、でヤシコンマウントのね廉価版の、ヤシノンね、のレンズもねすごく人気で高いんですよ。富岡が作ってるんで、まあ写りは間違いないんですよね。でかまあ買えないんで、今日はねこの、タムロン SP、35-210、これ26A だったかな、26A だったかな、で撮ってきました。 26A っていうね記号のレンズなんですね、これね、それで撮ってきました。それでは、動画を作っていこうと思います。はい、カメラの紹介はね、以前紹介しましたよね。これコンタックスの RTS は、1から3まであるんですけど、それの1型になりますね。で、結構 RTS の1型は故障する個体が多いらしいんですけど、これも多分故障してたんですけどね、フリーマンさんがね見事に修復してね、完璧な調子になってます。もうとにかくねこのカメラね感触がいいんです。シャッターの感触がいいんですね。使ってねない方はねもうぜひともね入手して、まあ、壊れてる個体が多いっていうのが問題なんですけど、使っていただければと思うんですよね。ファインダーもいいですしね。でまあそのカメラは前回も紹介しましたので、まあ、この辺にしておいて、今回はこのレンズですね。これタムロン SP、35-210、まあ、6倍ズームという高倍率ズームになるんですね。で高倍率ズームっていうのはね、その標準、まあ、やや広角、この場合はやや広角域から、望遠、超望遠域をね、カバーする、まあ、便利なレンズではあるんですね。で、結構ね、一時期流行りましたよね。今どうなのかちょっとわかんないんですけど。で、今はそのカメラメーカーとしては、そのダブルズームキットっていうのが主流ですね。APS カメラとか特にそうですけど、1855と55-250とか、そういうレンズをね、組み合わせて、販売していることが多いと思います。なんでこれね、その高倍率ズームがあるのにその一本にしないのかっていうね、その辺の話もまあしていこうとは思うんですが、このレンズなんですけども、発売されたのがね、1983年みたいですね。で販売終了、製造終了が1987年、価格はね定価で74,000円したらしいです。でね、開放 F 値が 3.5 から 4.2 の変動式、レンズ構成が12-16mm、最小絞りが F22、最短撮影距離はね、なんとこの構成でね、30センチというね、ものを実現しています。ズーム形式は直進式ズーム、最大撮影倍率が 3.8:1、フィルター径は 67mm、重量がね、ニコン F マウント時で 931g、1キロ近いんですね。重たいです。でね、撮ってきたんで、作例を先に見せるかどうしようかな。まあ、じゃあ作例をね、先に行きますかね。はい、作例なんですけども、これがね、逆光とかね、その強い光線状態には強いっぽいです。これ夕日がね、強い時間に撮影したんですけど、で、コントラストもね、比較的、しっかりしてますが、やはりね高倍率ズームということでね、最近ずっとね単焦点レンズで撮ってるっていうのもあるんですけど、ちょっと甘いですね。全域で甘い、特にね、テレ域、210mm 域ではね結構甘いと感じました。ただボケはねこのようにね素晴らしくよくって、タムロン SP ねボケ味がいいっていう評判よく聞きますけどね、これまあ、評判通りのボケ味になってると思います。
まあ、高倍率ズームでこれだけ映ったらまあいいのかなとは思いますね。確かに、まあ、テレ液はかなり甘いんですけども、シャープネスには欠けるんですけど、まあこんなもんじゃないかなと思いますね。1本のレンズで、これだけのね、その写真を撮れて、っていう意味ではいいんですけどもここからはネガティブなのもいきますね。まず重いです。もう非常に重いです。コンタクト RTS はね、そこまで、まあ、まあ重い方といえば重い方でしょうけど、そこまで重いカメラではないんですけど、レンズが非常に重たいです。で、あのさっき言いました、標準域とその望遠域になぜ分けるのかと、あの1本でいけるのか1本でいいじゃんって話なんですけど、もうこれね、確実に機動力が落ちます。重すぎますね。これ、まあ、高倍率ズームだからしょうがないんですけど、まあ、望遠も撮れるレンズにね、広角まで無理やり撮れるようにして重たくならないわけがないんですね。で、さらに言うとこの 26A はね、直進式ズームなんですね。これね、もう下がってきちゃうんですけどね回転式ズームとね、直進式ズームね、イメージとしてはね、こうね、望遠の時をおって伸ばしてね、イメージとしてはね、こっちの方がやりやすいように見えるんですけど、非常にやりにくいです。このようにね、あの下向きにするとね、動いてきちゃったりとかしますし、で、このレンズの場合はさらにね、あの、マクロを使うんですね。結局、最短撮影は基本 1.6 メートルなんですよ。で、ここから先はマクロになるんですね。マクロがね、その直進なんですね、これね。これがね、もうね、合わせにくいなんてもんじゃないです。非常に使いにくいです。回転式のズームだと、そのマクロも回転式になりますんで、あの使いやすいんですけど、これはね、もうピントが近すぎて合わないや、じゃあマクロ使おうかよっこいしょみたいな感じになるんですよ。それがとても使いにくいです。写りはね、満足がいく、ものなんですけども、まあ使いやすい使いにくいという意味ではやはり使いにくい。で、メーカーがね、その出してる、ダブルズームキットですか。で、まあ、望遠レンズはね、重たくでかい、標準レンズは、小さく軽いということで、やっぱ普段使いを考えるとね、標準レンズはね、軽く小さくあってほしいんですね。どうしてもね、その重たい望遠レンズっていうのはその気合い入れて撮るっていうね、イメージがあるじゃないですか。で、標準域っていうのはやっぱ普段使いっていうイメージがありますね。普段使いでね、重たいレンズを振り回したくはないという意味では、やっぱね、高倍率ズームっていうのは微妙かなって思うんですね。まあ使い勝手の悪さ、写りはそんなに悪くないんですけど、まあ、使い勝手がね、問題があるっていうね。で、この手のレンズなんですけどね、まあ、かびてなくてもね、ヤフオクとかでね、もうバリバリの安値になってます。安いんでね、その、気軽に買って使うっていうのもありますし、特にタムロンの場合はね、これアダブトールなんでね、いろんなメーカーのね、カメラを持ってる人にはね、非常におすすめできるんですね。どうやって外すんだっけ？よっと。でね、このアダブトールなんですけど、僕いまだにね、はっきりとした外し方、付け方は分からないんですよ。これなんかややこしいですよね。ぐちゃぐちゃやってるうちに外れたことが、ぐちゃぐちゃやってるうちについたとか、そういうレベルのね、使い方はいまだにやってるんですけど、あんまり使ってないっていうのはあるんですけど、まあ、把握しようとしてないっていうのもありますけどね。まあ、アダブトールのね、マウント、実はそのコンタクト、ヤシコンのマウントと、キャノン FD のマウントしか持ってない、思ってないんですけども、キャノンのボディでは、まあ、レンズがあるということも相まって使ったことがないですね。まあ、レンズがね、どうしても入手できないようなカメラに、タムロンの、ズーム、いいとは思いますが、標準域のズームはそんなに出回ってないですよね。どうしてもこの高倍率ズームとか、望遠ズームになってきますね。標準レンズだけそのメーカー純正買って、望遠レンズとして使うという使い方としては美味しい使い方かもしれませんが、望遠のね、2倍ズームとか3倍ズームに比べると絵は甘くなってしまうのは仕方ないところだと思います。まあこんな感じになるんですけどね。使って
てもまあいいだろうとは思いますけど、使い勝手としてはいまいちというのが、まあ、今回のトータルな評価になりますかね。うん、タムロンのレンズね、現状ではね、イメージとしてはね、結構高級なものも出て、まあ、シグマに比べたらイメージが落ちますけど、シグマはね、その僕ぐらいの年代の人間だとね、もう安物ボロレンズっていうね、イメージがすごく強かったんですけど、最近はね、アートシリーズとかね、単焦点のね、ものすごい明るいレンズが、もうすごいいいレンズがバンバン出てるみたいなんで、シグマ変わったなと思うんですけど、タムランはそれに比べるとな、イメージ的にあんまり昔と変わってないような気がする。そこそこのレンズっていうね、イメージがありますね。はい、今日のカメラ紹介、レンズ紹介はこんな感じになります。まあ、いかがだったでしょうか。次回はやっぱり以前やりこぼしたキャノンのね、FP の紹介になっていくと思うんですけどね。はい、じゃあここからはね、いつもの視聴者様の作品紹介のコーナーになってまいります。はい、作品紹介のコーナーですね。タイトル画面はね、ちょっと以前ね、タイトル画面宣言でね、使ってなかったテラーさんの、画面画像に変わりました。すんませんでした、テラーさん。最近ね、こういうね、ことが多いんですよね。もう作って走ってもう訳わかんなくなってきてるんでね。まあまあ、そんなことはどうでもいいんですけど、作品投稿のコーナー、トップバッターは、サムライジャパンさんの作品2枚。1枚目がカモエ内の荒波、2枚目がね、流れてくるボケたちというですね。1枚目はね、ツアイスイコンタ520-2、69番、蛇腹の目測カメラということですね。フィルムはね、富士クロームプロビア100。2枚目はね、ペンタクス K01、SMC タクマ 85mmF1.8 を使用しているということですね。作品なんですけど、1枚目、ちょっと若干露出オーバーっぽいんですけどね、さすが69ということでね、恐ろしく高精細な、画像になってます。ツアイスイコンタ520-2って古いカメラでしょうけどね、さすがの写りですね。うん、で2枚目の方はね、ペンタクス K01 撮られているということですけども、ちょいちょい行く好きな渓流で落ち葉がひっきりなしに流れてくるのをなんとなく撮りましたということで、なんとなく撮った割には綺麗な絵になってますね。これメインの被写体は流れてくる落ち葉なんですけど、それをぼかすというね、ボケ役がツッコミをやって、ツッコミ役がボケをやるみたいな、漫才みたいなノリになってますけども、いい絵になってます。心得てますね、ボケがね、非常にいい玉ボケになってますね。はい、サムライジャパンさんありがとうございます。次はね、1都市9さんから2枚。1枚目のタイトルが明かりはぼんやり、灯りはいいという八代亜紀ですかね。2枚目は、カフェということで、カメラはどちらもニコン F2 フォトミック、ニコロード 50mmF2、アグファ APX100 で撮られております。で1枚目なんですけども、これはね、お店の店内で撮影したものになるんですけども、なんとなくいい雰囲気という写真になりますね。いわゆる、2枚目の方はね、カフェということですけども、お店のね、看板っていうか、表記ですか、これを撮っているということで、カフェの雰囲気としてはどうかなって思いますね。タイトル的にもっと面白いタイトルがなかったかなって、それで随分変わりましたよね。そういうことですね。一都市さん、ありがとうございます。次がね、これ初投稿かな。これ名前言っちゃってね、長州薩摩さんでいきますね。中年オタキさんの動画を見せていただいて、中学時代に憧れたニコン FE を買い、フィルム撮影を30年ぶりにやっていました。ニコン FE って確か浅田家に出てくるカメラですよね。高かったんじゃないかな、今値上がりしてますよね。タイトルがね、1枚目が晴れ舞台、2枚目がね、朝のしょんべん横丁というですね。カメラはどちらもニコン FE、レンズはね、マイクロニコール 55mmF2.8、フィルムは富士フィルムの記録カラーネガフィルム100ということですね。写真なんですけどもね、スナップ、パシャ撮りスナップっていうんですか、それとしてはものすごくいい解像度で、ね、撮られております。さすがニコン、マイクロニコンですね。で2枚目なんですけど、2枚目が非常に好きですね。これ、雰囲気が出た写真になってます。路地裏っていうかね、飲み屋街のね、狭い街路地なんですけども、これね、ただションベン横丁って、本当にこのションベン横丁って名前ですよ。それがちょっと気になりましたが、写真はいい写真だと思います。はい、長州薩摩さん、ありがとうございます。
次がね、トッシーさんですね。の、から2枚。1枚目がね、瀬戸の夕焼け。2枚目が、郷愁っていうことですね。カメラはどちらもね、ミノルタ α9。レンズがね、1枚目が、トキナ19から35、F3.5 から4.5、2枚目がね、ミノルタ AF2870、F2.8G ということですね。フィルムはね、フジクロームのベルビア50で撮ったということです。瀬戸大橋記念公園付近で撮影しました。以前教えていただいた通り、ISO はカメラ数40に設定して撮り始めたんですが、いつもの癖でマイナス補正を多めにかけてしまったため、露出アンダー写真を量産してしまいました。本当にうまくいった写真は、鮮やかで綺麗でした。さすがは ISO50 ですね、ということなんですけど、写真なんですけども、ものすごいもうベルビア50って感じですね。これは素晴らしい色。1枚目この写真大好きですね。あの背の高いヤシの木をね撮って空の広がりをね、さらに強調した写真、素晴らしくいいです。2枚目もいいですね。金色色に光る夕焼けと、それにね反射してあの砂浜がね金色に光ってるんですね。これはねあのデジタル写真では絶対に真似できない、素晴らしい絵だと思いますね。トッシーさんありがとうございます。次が、ダムお猿さんでいいのかな。ダムお猿さんから2枚。先日は写真を紹介していただきありがとうございます。今回も投稿させていただきます。タイトルは UK。 1枚目が UK ですね。で2枚目がね変顔です。カメラはねどちらもミノルタ XE レンズロックオール PF、50mmF1.7 で撮られております。写真に至っては平凡でありますが、1000円のジャンクカメラと500円のジャンクレスでこんな風に写りましたということですね。写真なんですけど、まさしくねこれねあのジャンクカメラジャンクレンズのね醍醐味ですね。1500円、合計1500円のカメラでこんないい写真が撮れるんですね。で2枚目の方なんですけどもね、これね変顔ということで、あのレンズにね照明がね映り込んでね変顔に見えるんですね。ただちょっとマクロを使ってアップしたかったところですかね。まあ、50mmF っていうのはこのぐらいが限界だとは思いますけど、ちょっと寄れない、45センチぐらいまでしか寄れないのかな。ミノルタのねロックオールレンズ、こういうね夕日とかね朝焼け、紅葉とかねそういうのを撮るにはねズバ抜けたいい色を出します。色が濃く出るレンズですね。ミノルタのレンズね、あの中古がねすごく高くて、僕もねなかなか入手できないでいます。首なしのカメラがねドロドロと増えつつあります。レンズがなかなか入手できない。なんですけどね、その結局、ミラーレス一眼とかにねあのオールドレンズを乗っけるような人に人気だという証明でもありますね。いい色が出るんだと思います。はい、今日のね作品紹介はこんな感じになります。今日は、久しぶりにね、俺のカメラのコーナーがあります。俺のカメラ、はい、俺のカメラのコーナー、ハチさんからね初投稿ですね。俺のカメラコーナー、初めまして。いつも動画を楽しく拝見させていただいております。最近デジタルよりフィルム撮影の比率が増えてきました。画像は、先日自分と同年同月生まれのニコン F で富士山を撮影した際のものですということですけども、この写真なんですけど、まあお見事。これはズバ抜けた写真ですね。というわけでね、もうタイトル画面は確定ですね。富士山とねそのニコン F のねあのペンタブをね、並べて撮っておるんですね。素晴らしい、絵に描いたようなっていうんですかね、写真になっております。ハチさんありがとうございます。今日の動画はねこんな感じになっていきます。投稿のコーナー、俺のカメラのコーナー、やったやっちまったのコーナー、あと、うちの近所のカメラ屋さんコーナーですね。うちの近所のカメラ屋さんはねカメラ屋さんっていうかね、現像してくれるお店とかねスキャンサービスとかね、そのフィルムサービス、フィルム写真に関連することなら、何でも、いいですね。フィルムを推薦しているものに関してはね、で、次戦多戦を問いません。多戦の場合は
店主さんのね、許可を必ず得てから、投稿いただくようにお願いしますね。トラブルはちょっとね、避けたいところですんでね、ぜひぜひね、僕のツイッターのね、フォロワーさんの中にも、カメラショップの方とかはいらっしゃいますので、ぜひね、コーナーで、紹介して、ちょっとでもね、売り上げを伸ばす、フィルム写真をね、どんどん推進していこうと思っております。はい、今日の動画はこんな感じです。ね、いつも言っておりますが、いいねボタンはもう押すだけなんで、ポチッと押してください。で、コメントの方ね、もう全然コメント返しが追いついておりませんが、ここのところね、もうちょっと走りっぱなしになってるんでね、動画を作るかコメントを返すかっていうのでね、もうちょっとジレンマになっております。動画、できればね、ネタもたくさんあるし、動画も上げたいというところがあるんですけど、ただね、コメントをね、返すのが非常に楽しみになっておりますんでね、コメントの方、ぜひぜひお願いします。はい、で、チャンネル登録の方ですけどもね、本当にね、恐ろしい勢いで、増えてます。ちょっとね、最近、ちょっとだけ落ちてきましたけど、まだまだね、以前に比べると、2倍近いペースで、増えてるのかな、何が起こってるんだって感じなんですけどね、まあ嬉しいことではあるんですけど、チャンネル登録本当お願いします。はい、次の動画は、キャノン FP の紹介になっていくと思いますが、いつ出せるのかね、ちょっと状況が困難ですので分かりません。土曜なんか日曜なんか、うるさい車もどんどん通っておりますが、今日の動画はこの辺で、また次の動画をお待ちください。それではごきげんよう。さようなら。